はい、というわけでどうも日常演舞です。今日は、まあ、サムネにもある通りこちら、業務スーパーに売っていたチェダーチーズとほうれん草のパイ、クランベリーカマンベールチーズとクランベリーのパイ、ちゃんと覚えとけを食べたいと思う。こちら冷凍食品のパイなんですけど、もうこんがり焼いて美味しそうにサクサクに仕上がってます。ただ、さすがに持って熱みたいなことになっては困るので、今回はお皿に持ってお箸でいただきますね。パイの本来の食べ方とは違う気もしまなくもないですが、まあ、いいですよね。では、いただきます。サクッという音が心地よく聞こえて美味しいんですけど、うわ、結構強烈に来るなこれ。でもう一方の方はというと、食べてみたらあれって思うような部分があって、どうなのかな、少し負けてしまっている感がありますね。まあ、何が何に負けているのかと思われるかもしれませんが、それについては後ほど。しかし熱い、うわぁ、こういうの餃子とかならよくあるけど、パイで、いやパイでもあるか、ほんとちょっとやけどに注意しないとなぁ。やけどした、やけどしたら食レポどころじゃなくなっちゃう。そういうところ考えなきゃいけないのは、ちょっと食べるものを考えるときに必要な教訓ですね。それぞれのパイについて必要なじゃなくて、詳細なレビューについてはこの後すぐ。ごちそうさまでした。ですね、どちらのパイも生地はサクサクシェードした焼き加減になっており、口が開いた瞬間にサクッという心地よい音が響いてきました。でチェダーチーズとほうれん草のパイは結構ほうれん草の青さというか何というかが強めで、口の中で噛んだ瞬間にそれがブワッと広がってきますね。なのでほうれん草がお好きなのであれば美味しく食べられると思いますが、本当に、まあ、苦手な人はあえて買うってわけではないと思いますけど、苦手だったらちょっと、口で出た瞬間にうってなるかもしれませんね。ちなみに、まあ、カロリーなどこちらに箱の裏面に書いてありますので、気になった方は一時停止してみてください。で次に食べたこちらのカマンベールチーズとクランベリーチーズのパイは、まあ、熱々で食べたということもあるのかもしれませんが、クランベリーの酸味や甘さが結構弱めで、どちらかといえばカマンベールチーズのコクや旨味がかなり強く感じられましたね。なのでなんか一見するとスイーツパイのように思うんですけど、実際に食べてみるとどちらかといえばチーズ強めで、ほんちょっとだけベリーがある惣菜パイの方が近い気がしました。ベリーを使った惣菜パイとして考えると美味しいかもしれませんが、なんかクランベリーの甘酸っぱさ欲しいなぁと思っている時にそれ目当てで食べると、なんかがっかりするかもしれないですね。なので今回はこちらのチェダーチーズとほうれん草のパイの方が、なんか見た目から想像した通りの味になっていて、より美味しいかなと思いましたので、こちら4点とさせていただきます。やっぱり名前から連想できる味になってるって結構大事だと思うんですよね、自分は。さてというわけでは、林間学校水に浸かるかなこの方に、夏だったらいいかもしれませんね。というわけで本日は業務スーパーの冷凍パイ2種類を食べてみた動画でしたが、あなたは気になった商品ありますか？もしあったなら実際に食べていただけると私も嬉しいです。そしてチャンネル登録、コメント、高評価をしていただけるともっと嬉しいです。ではまた次回の食レポ動画でお会いしましょう。演舞終演。